まったく、なんでこんな運用しねえといけねえんだよ。ほんまそれ。本社やばいやろ。古い車両を使い回せや。この2編成、声同じじゃん。どっちかわからなくなるやろ。すまんかった。発車します。マジで人生初の最悪な発言だった。さすがにそれはないやろ。あまりにもイライラしすぎて我を忘れとんやん。マジで落ち着けって。さすがにそれはこんなところで言う場面じゃないよ。マジであのアボ本社はどないなってるねん。マジでそれ。とんでもない強制労働主義者なんだよな。何を説明するのでしょうか？明確に答えていただきたいと思っています。舐めてはないしけ。シンプルに運用しんどいからです。あとクソ。すいませんでした。